ちょっと酒飲もう。よし、次はしおん先輩抱こう。プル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 。もちもち。もしもし。ねえ、対抗してくんな。船長より可愛い声出すな。船長が一番大声なんだ。やめろ。勝つな。優勝するな。マリンしか勝たん。どうしたの？なんか声聞きたくなっちゃった。久々に。かわいい女みたいな連絡してきたね。なんか聞きたくなっちゃった。なんか声聞きたくなっちゃったの。もう声出す。返せ。その声返せよ。返せ船長に。取るな返せ。面白い。よしよし、先輩さ、この間さ、通話した時にさ。